概略は枕草子はただの風流についての本ではないらしい。渡口素直監督です。どうぞ。昨日この世界のさらにいくつもの片隅にという映画を上映していただいて、でその後からですから、ずいぶん遅くなってから、この世界の片隅に、さらにいくつもの片隅についてのトークもさせていただいたんですけども、今日は、その次に作っている、新しい映画のついての、お話をさせていただこうと思います。なんですが題名がまだで、なんでそういうことになったかというとですね、実はこの世界のさらにいくつもの片隅にのプロデューサーの牧太郎さんが、新潟国際アニメーション映画祭の、ジェネラルプロデューサーもされているわけなんですね。でそれだけではなくて、新しい映画にも、加わってもらってます。この映画、次の作る映画は、株式会社コントレールというスタジオで作るんですけども、コントレールというのはマッパというのがありますね。そこの中でもともとこの世界の片隅にとかを作っている、なんていうんですかね、一部のグループがいたわけなんですけど、それを独立してコントレールっていう別の会社というか、まあ、分社化したっていうかいうことなんですけども、そこに、そのマッパの社長の大塚学というのが、社長というかプロデューサーとして一番、キーになるプロデューサーとしてこの新しい作品で入っているんですけども、マキさんも呼ぼうかっていう、この世界の片隅にもいずれにしてもどっかで関係してくるだろうから、マキさんにも入っていただこうということになって、マキさんにも、プロデュースを手伝っていただいているわけなんですね。でそうすると新潟国際アニメーションフェスティバルっていうのを僕やるんだけどさって牧さんが言い出して、そこで新作の話してくれよって言うんですけど、新作の発表5月にやるつもりなんですけど3月だと題名出せませんよって、いいから片渕さん来なよって来てしまったんですけどもということです。で実はまだつまりこの世界の片隅にと新しいそのコントレールというのも一つの、まあ、一緒になったような感じのプロデュースとして、これをやってるんです。複合的に今まで僕が作ってきた仕事を、なんていうんですかね、絡めた上で、あるいはそれの、まあ、一つの行き着いた先としてこの新しい映画を作ろうと思っているわけなので、そこでなんかその今まで一緒にやってきた皆さんもなんか一緒にこれからもまたやっていきましょうみたいなことになってるわけです。まあ、今しいこと千年の孫って2009年に作ったこういうやつですね。小学生、1955年、昭和30年の小学生のお話だったんですけど、この子たちが麦畑の中にいるんですけど、この主人公の信子のおじいさんが豊富ですからね、豊富。周防の国の国府があったから豊富ですね。甲斐の国の国府があったのが甲府ですね、みたいなことなもんで、ここはなんかその何にもない麦畑みたいに見えるんだけども、千年前には国の都があったんじゃというふうに言うわけです。これ原作が高木信子さん、文学者の高木信子さんが子供の頃の自分をモデルにしたっていう作品なんですけど、高木さん方からおじいさんから実際にそういうふうに聞かれたらしいんですが、千年前にどんな国の都があって誰がいたのかは全然おじいさんがご存知なかったらしくて教えてくれなかったみたいで本に書いてないんですね。ただ映画にするんだったらば、それはなんかその見た方が、調べた方が良いな、それそこになんかいた人たちを描いた方がいいなと思って調べてみたんですが、なんとですね、子供の頃の清少納言がどうもそこにいたようだということが、辻褄から分かってしまったわけです。清少納言のお父さんはまさに周防の神で、974年に周防の国の国府に赴任していたわけですね。で清少納言何年生まれなのかなっていうのはちょっと分かんないけども、大体の推測で966年生まれ、つまり8歳だったんじゃないかなと思ってるわけです。
で、この子たちが、映画の中のこの子たちは小学校3年生なわけですね。8歳なんですよ。すごい偶然じゃんっていうことになりまして、千年時を離れて8歳の子がそこに同時にいるみたいな形の構図が なぜかできてしまったわけなんですね。で、まあ、周防の国ってどんなところかなみたいな、あるいは今の抱負ってどんなところなのかな、僕は多分、その時まだ抱負に行ったことがなかったわけなんですが、で行ってみたわけなんです。で、実際ね、抱負に行ってみたらちょうどですね、発掘調査やってて、発掘調査やってたところから自分たちで組み立てたのがこれなんですけど、これ発掘調査やると柱の穴の位置だけ出てくるんですけど、だいたいこの辺りをちょうど発掘調査でやってたところだったんですね。その元々の本には千年前に国の都があるよって書いてあっただけで、誰がいてどんな風に生活してたのか分かんなかったのに、よりによってそこにいた8歳の子供の名前が分かって、住んでた場所が分かっちゃったんですよ。なんていうんですかね、偶然にしてもすごいなと思ったわけです。で、映画の中ではその8歳の子供、まあ、なき子ちゃんという名前にしてあるんですけども、その子が出てきて、まあ、活躍する場面があるわけですね、こういうふうに。で、後で分かったんですけど、でこの映画はその、まあ、原作は小学生、小学生たちの話なんですけど、それにその千年前の女の子のエピソードを足して2009年に完成したわけです。で、完成しといてちょっと気になったんですけど、ちょっと性分でそこだけ調べるってできないんですね。どうしても周りも調べてしまうわけなんです。で、この子がその後大人になってどうなったかっていうのをその時調べてしまったんですけど、どうなると思う、まあ、簡単に言うと枕草子という本を書くっていうのがあるんですけど、それだけはないっていうのが分かってきてしまいまして、で、なんか気になるなって自分の中で思ったまま、ずっと寝かせて、この世界の片隅にっていう映画、まあ、それもなんかその前々進行から発展したというか、発展したっていうか昭和30年の抱負ですからね、10年ずらして1個県ずらすと昭和20年の広島に自動的になるわけなので、ほぼなんか重なるエリアであり、その、まあ、登場人物たちの、年齢というか、その住んでる人たちのちょっとその関係してくれるんですけど、この主人公の進行のお母さんがこの世界の片隅のすずさんの1歳違いです。妹のすみちゃんというのと同い年です。なんかそんなような関係だったりするんですけど、あの人たちに子供が生まれたら10年後にはこんななってたんだろうなみたいなことがあったりする、想像できたりするんです。で、一方でこの千年前の少女のその後のことっていうのは、いろんなことが起こるわけなんですけど、一つにはその、まあ、枕草子というものを書くわけなんですけど、枕草子は多分義務教育で習います、日本に行ったら。今もし知らないって方がいらっしゃるならどうしようと思ったんですけど、習ったって前提できますね。何書いてありました？春はあけぼの、春はあけぼの、春の季節は夜明け頃の感じがいいね。それを読んでどうしました？皆さん。でも正直うちのスタッフは何ですかこのつまんない本って言いましたかね。大丈夫です。それが面白いっていう人ももちろんいるわけです。平安時代のその言葉のその美しさみたいなものに惹かれるっていう人もいるんですけど、基本的にはこんな事件なんか なさそうじゃんと思うわけですね。で、これが今子供向けのその風見っていう服着てますけど、大人になると女の人たちはなんか十二人とか着るんだろうな。川がこうチャラチャラって流れてて芝生みたいな、その横に座ってなんか短冊かなんか持って歌なんか読むんだろうな。なんて刺激的じゃない世界なんでしょう。で、そういうことのなんかその中の危機みたいなものは枕草子に書かれてるのかな
なんて思ったりするわけですね。枕草子を実際に読んでもそうですし、それから清少納言が実際に辿ったその後の歴史みたいなのを見ても全然そうじゃないということがわかります。いろんなことを調べて、その昭和20年ぐらいの すずさんの生活をこう描いたわけですね。例えばたまたまなんですけど、今日3月何日ですか？19日ですね。3月19日、昭和20年の3月19日はすずさんが初めて頭の上を飛んでくる飛行機が空襲を始めるのを見て、頭の上に色とりどりの広角砲の爆炎が広がるのを見てっていう日なんですよ。あの日初めは春だから蝶々飛ばしてつくしを生やしてたんですよ。でそしてその上で、お天気とかいろいろ気温とか調べたら、つくしが芽生えるには気温が低すぎ、モンシロチョウが飛ぶには気温が低すぎっていうことが分かったんで消しました。でもそうやって、なんていうんですかね、絵空事の日じゃなくて本当にあった昭和20年の3月19日を描きたかったんですね。これぐらいの気温でこんなような雲が出てて、すずさんが秀作、夫と一緒に並んで戦艦大和を眺めるっていう場面もあるんですけど、それは昭和19年の4月17日で、その日は、気温が20度超えてて暖かくて、で雲が高くて、曇ってるんだけども遠くまで見えてっていう日だったなっていうのも、気象データから分かったりして、で、あの場面はその通りに絵を描いていたりするわけです。で、そうやってやってるのっていうのが、うっかりするとその80年ぐらい前のその戦争中の出来事、すずさんっていう、架空の人ですけど、そういう人がいたような時代っていうのが、なんかその抽象的な、歴史の本の上の1ページみたいなところに通り過ぎていってしまいそうな気がしたのを、いや、でもつくし生えてなかったんだ、モンシロチョウまだ飛んでなかったんだっていうことで、つなぎ止めようとする怒りみたいなものだったような気がするんですね。でところがね、その枕草子とかっていうのは書かれてもう1000年以上経ってるんですけど、そのね、つなぎ止めるものが一回外れちゃったみたいなんですね。だから何書いてあるのかわからないっていうようなことになってるみたいな。枕草子の清少納言も同時大臣として源氏物語を書いて紫式部っていう人がいるんですけど、その紫式部が自分が個人的に書いた手紙をうっかり別の原稿に紛れさせてしまって残ってしまって、その中で清少納言のことを、ちょっとボロクソに言ってしまっている場面がある、わけです。こういろんな人のことをなんかどうも人に手紙を送って書いたのが原稿が残っちゃったらしくてみたいなことなんです。清少納言こそ下り顔に意味中はべりける人、ここにちょっと書いてありますけど、隣に、得意顔にしてた人ですみたいなことが書いてあって、賢そうな顔をして漢文、マナって漢字のことですから、中国語の漢文ですね、なんか書き散らしてるけど、あれ間違ってるからって私の方が漢文だったら得意なのねみたいなことを書いてあるんですね。で、そういう人なんですけど、そのとにかく違う人とは違うという意識で、糸すぼうすずろなる折も物の哀れに進み、つまり本当になんかそのちょっとした何ですかね、大変なことが起こっているようなことも、その物の哀れ、事の趣みたいな、情緒みたいなことだけ書いてて、あれ大丈夫なのかよっていうことを言ってるわけです。ろくな死に方しないよって書いてあります。はっきりそういうようなことが書いてあります。じゃあ紫式部が源氏物語書くとき、そういうの書いたのかよって思うと、源氏物語ってよく読むと平安時代中期から見て時代劇なんですね。紫式部を避けて書いてるじゃないか。つまり平安時代中期、その枕草子を書いた清少納言や源氏物語を書いた紫式部とかいた時代は、何かが起こってまともに書くと大変なことになるようなことが起こってた時代だということが分かります。ここに、枕草子の本文をちょっと引っ張り出してみようかなと思います。本文が実はいろんな時点の出来事がまちまち
時系列が定められてなくて入っているので、どういうストーリーかわからないようになってますけど、その片鱗になってるところをいろいろ書き集めて、ちょっと時系列順に並べ直してみました。なんかがあった翌年のことなんですけどもねって書いてあって、で、宮、清少納言は中宮に勤めてるわけなんですけど、その中宮のみんなが別の、施設に出かけてしまったんで、そこに加わらないで、お供にしないで別のところに残ってしまったんですけども、そこにある男の人から、今日訪ねて行ってよいですかっていう手紙が来たわけです。そうするとね、その中宮、ちょっと名前覚えてほしいのは、いくつかあるんですけど、その中宮帝子っていう人がいて、ここに入ってるかな、ちょっと覚えてほしいな、これぐらいの名前を覚えてほしいなと思ってて、清少納言がいて中宮帝子に仕えてるわけですね。で、その中宮帝子の、妹が下にあるんですけど、三重殿っていう妹がいます。で、多分11歳ぐらいだと思うんですけど、この子がその男の人から手紙が来た清少納言に対して、一人でその人に会っちゃダメだ、私はここで寝るから、別のとこで寝るから、あなたも夜その男と会わないように私と一緒に寝なさいって言ってるんですね。これ簡単に言うと、フランス史の、前のところから読むと、清少納言がスパイの疑いをかけられているということが書かれています。誰かっていうと、その藤原道長っていうその中宮帝子の政治的な敵がいて、その人のさらに国軍っていうかみたいな人がいるわけですけど、その人にそのスパイだっていう疑いをかけられてて、自分としては気分が良くないみたいなことを言ってるわけですね。清少納言、枕草子って春は明けぼのだけじゃなくて、なんとそういう話なんですよ。で、この三重殿っていう11歳の女の子が、もしあなたが敵方と会うと、あなたを私たちは守れなくなるから、だから一人で会わないようにしなさいね、今晩私と一緒に寝るのに絶対よって言ってるわけです。11歳の女の子、けなげですね。ところがね、翌日ね、清少納言は一人で会ってしまうからです。源氏物語なんていうのは、なんていうのはって言っちゃダメですね、千年前に書かれた偉大な文学ですけど、男の人の恋愛遍歴みたいな話だったりするんですけど、その中にもちろん人生とかがあるんだろうけど、清少納言はこれをドキュメンタリーとして書いてるんですよ。これ創作したストーリーじゃなくて、私に本当にあったことをちゃんと書いてるんですよ。片鱗ですから、全部言うと映画見なくてよくなるかもしれないのでとはいえ、なんか普通じゃないことが実は書かれていたりするわけなんですよね。っていうのを、まいまい信仰と千年の物を作った時から、これ面白そうなんじゃないのかなって思ってたりする。映画になったりしないのかななんて思ってたりしてるんですね。で、この世界のさらにいくつもの片隅にが終わって、どうしようかなって思った時に、これ映画にしたいんだけどって言ったら、いいっすよってみんな言うんで、これいいのかよって思ったんだけど、みんな話の中身聞いてないんだけど、これやりたいって言ったら、監督やりたいならやってくださいよみたいに言われて、本当にやっていいんだと思ってやってるわけだと思うみたいなこと。概略は、枕草子はただの風流についての本ではないらしいということです。春は明けのっていうのはここにあるんですけど、一番ポイント、春は明けの、よう白くなりゆく山際少し明かりて、紫立ちたる雲の細くたなびきたる。これどこの風景、京都は今の京都と違って鴨川より西だけですから、いわゆる祇園とかあの辺がないわけです。京都行ったことある方いらっしゃったら、山すぐそばにあるじゃんと思うんですけど、当時の京都はもうちょっと西側にあったので、東山が遠いんですね。
でも清少納言山見てるなと、秋は夕暮れ山夕日の差して山の前に落ち子になりたいね、山見てますね。春は明けもの朝に白くなりゆく山際の空が少し明るくなってということは東西南北どっちですか。東ですね、東の空を見てますね。そして夕日が差して山の灰と落ち子になりたいね、夕日が当たって山が近く見えます、明るくなって、山どっちになりますか。西からの光明というか東ですね。っていうのでここじゃないかなっていうところを探し出しました。秋は夕暮れっていうのに鳥の寝床へ行くとって三つ四つ二つ三つなど飛び急ぐさえ哀れなりって書いてあるんですよ。鳥がですよ、なぜ二つ三つ四つじゃないの。三つ四つ二つ三つなんて言ったろうな。でこれはちょっとその国文学の先生とちょっとこの辺の話をした時があって、なんで2つ3つ4つ2つ3つなんでしょうねっておっしゃったんですけど、僕が答えたのは清少納言が見た時に3話4話2話3話の順番で飛んでたからじゃないですか、そうなんだみたいな感じなんですよね。つまり清少納言は抽象的な文学を書いてなくて目の前にあるものをそのままスケッチするように文章に書いてて、まさにドキュメンタリーの人だったんじゃないのかなと思ったら、この暗号のような3423が解決できるわけなんですよ。たまたまそうだったっていうだけだっていうことですね。みたいなこととかがあって、清少納言って思ったよりもなんかこうなんかリアルなものを書いてるんだな、風流とかじゃなくてたまたまあるものを書いたらそうなっちゃったんだろうなみたいなことだったりするわけですよ。清少納言はいろんなことを書いてるんですけど、まあそういうのなんかとにかく書いてることがめちゃめちゃそのリアルというかなんですね。これは清と見るのもつまり清潔感があるというかすがすがしいみたいなものなんですけど、水を物に入れる透き影ってあるんですよ。水を物に入れるって例えば下に器があってこうやって水を注ぐと透明な水がこうやってアーチ状になりますよね。で向こう側に太陽があってそれが畳だか床に透けてると透明なものの影ができるんだけど、それが清と見えるって言ってるんですよ、清少納言。なんかこの人にカメラ渡したらちょっと面白い映像を撮ってくるんじゃないのかな。月の糸は影、月がちょっと明るい時に川を渡れば実写で川を渡るんですね。でこの間ちょっといろいろ調べ直したら鴨川を渡る橋が1条、2条、3条、4条ってなかったってことが分かって、あ、鴨川ぐらいだったら実写で普通に乗り越えてんだなっていうのが分かったんですけど、それで見たら川を月の糸を赤きに川を渡れば牛が歩むままに水晶が割れたるように水の散りたるって書いてあるんですけど、水のしぶきがガラスが欠けたみたいな透明感だ、なんてアニメ向きの映像描写をしてくれる人なんだろうと思うんです。出来事もすごくドラマチックだし、なんか表現がこのまま変えたらもう絵コンテになっちゃうんじゃないのかなみたいな、むしろ透明感をどうやって表現すればいいんだろうっていうのをアニメーションの演出から悩まなければいけないみたいな、そういう領域のことをなんかやってくれるみたいな、そういうのが変えたりみたいな。しかもなんで川を夜中に渡ってたんだろう問題がここで発生するわけですね、というなんていうことがあるわけです。でそういうことも含めてそういうのをいろいろこう枕草子をさらに読み解いてみると、さっきも言ったけどすずさんの世界はもう戦争中の時代でもうちょっと遠くに行きかけてたの、いや今日はでも紋白町まだ飛ばない気温なんだ、ちょっと薄ら寒いんだみたいなことを言いながら昭和20年の3月19日をこちらに引き寄せてきたわけなんですけど、今みたいな風に読むと枕草子の1000年前が同じように引き寄せられるんじゃないのかな。で引き寄せた時に結構ドラマチックなことが書かれていて、敵もいるしどうもこうましてやもっとすごいのは我々私たちは鬼と一緒に住んでいましたってちゃんと書いてありますからみたいなことが
もちろん鬼は実在しないんだろうけど、彼女たち の生活の中には鬼というものの存在が常識的に本当に信じたかどうか分かりません。サンタさんみたいなもんかもしれないけど、でもいたみたいなことを言ったりするわけですね。そういうような精神を持っている人たちがそこにいたんだなっていうのまで分かってきたりするわけですね。なんか映画にしない手はないなっていうのがましてや、なんか普通になんか描くんじゃなくて、ちゃんと自分で見つけたらいろんなものが見つかってって結構面白いのが見つかってるななんていうふうに思ったりもできるんです。さて、でも絵面はあれなんでしょう、十二人の人がもう出てくるわけですよっていうことですね。で、十二人、源氏物語絵巻なんていうのがちょっとあったりして、まあこういうやつですね。源氏物語絵巻、十二人を着たこういう人たちがいて、これ見てちょっと疑問に思う方いらっしゃいませんか。夏はどうしたんだ夏どうするんですかね。十二人着て十二枚着るっていうのは比喩なんですけど、実際にはさっきの藤原道長っていうのも娘で20枚着せた例があるらしくて、さすがにやめなさいよって言われてるわけですけど、とはいえ、5つ着るって言われてて5枚は着てるわけですね。下着を除いて、下着とそれからその上に着るものを除いて、7枚や8枚も普通に重ね着してるみたいなんですよ。夏はどうする、いくら1000年前だからって、って多少日本の気候も違うかもしれないけど、クーラーないですしね分かったんですけど、夏はこんなんで、当時亡くなった人のできるだけリストを作ろうと思ってやってるわけなんですけど、まあ、この辺この辺りですね、清少納言のいた時期みたいなのとか、天然痘ですね、993年には天然痘、それが994年、995年、996年には天然痘、ところが別の病気に出てきます。あっという間に日本で一番最初にはしかが流行りました。はしかは今子供がかかって、子供のうちにかかると免疫ができて大人になってはもうかかんないんですけど、子供でかかった人が一人もいない状況下ではしかが蔓延したわけですね。中宮停止発症ですよこれ。当時の記録にちゃんと書いてありました。中宮停止のところに行ったらもう発症してから何日目でだみたいなことが書かれた記録があって、でちょっと戻りますけど、ちょっと戻るとマラリアがありますね。マラリアっていうのは温帯マラリアとかってあんまり死なないんだよみたいなことが書いてあるんですけど、いやたくさん亡くなってるじゃないかみたいなことが出てくるわけですね。そういうようなことで、そのマラリアは気温が高いと蚊が発生してマラリアが蔓延するんですけど、たまたまこのあと気温下がるんですよ。平均気温が下がったにもかかわらず、下がったらいきなりインフルエンザが流行する時期もあるんですけど、その後に天然痘とか、それから誰も未だにかかったことがなかったままのところにやってきたはしかとかが来るわけなんですよ。胸中路頭の病人を収容せしむっていうのは当時の記録に実際に書いてあったことです。路上に病人がたくさんいて、そのままにできないので収容作業をしなければいけない。それからここには、まあ、景気外国、まあ 外つくにかな、疫霊が流行って病死極まないし再現ないで、どうのこうのなんですけど、ここにね、何かがやってくるから門を閉ざして、もののけがやってくるから門を閉ざして、その間その、勤務すらすることがなくなった、あるいは妖言す、疫病をもたらすものが道を通るので、都中の人たちは外へ出ないと言ってこもってしまって門を閉ざした。それは上京以下庶民に至るまで道を横断してる人は誰もいなくなった。
ちなみにこの辺は清少納言が何だっけな、なんかやってるのが書いてあるんですけど、枕草子って結構幸せなこと書いてあったりします、ね、どうしたんだよ清少納言っていうぐらいこういうことが起こってるのを横目に見て書かないっていうことをしてたりもします。この後もっと大変なことになって、2017年のこの世界の片隅が2016年に出来上がって、2017年のフランスのアヌシ国際アニメーション映画祭に、次やるものとしてこの辺の資料を持ってってホテルで読んでて、なんかここまで来たらこれはもう映画にするしかないぐらいいろんなネタが豊富にありすぎてしまうみたいに思ってたんですけど、まさか2019年になってコロナが来ると思ってなかったんですよ。コロナが来る前からやってたんですね、このことを。で、コロナが来て本当に来るとこういうことなんだなみたいに思ってたんですよ。もののけが外を歩いてますっていうようなことはひょっとしたら似たようなことを我々は言ってないかみたいなことまでちょっと考えてしまったりしたわけです。プロデュースをしているマッパーの人たちが題名を発表するなら大々的にやりたいとか言ってて、そのために、パイロットフィルムを作っていて、そこで初めて題名が皆さんのお耳に達するようになるんじゃないのかなと思っていたんでしょう。とはいえこの作品はやっぱりそのなんていうんですかね、一番最初にそのマイマイシンポと千年の魔法っていうのを作ったっていうところから、出発している部分とかありまして、で以前はですねマイマイシンポのその舞台になったところ訪ね歩くっていうツアーをやってたわけなんですよ。一番最初はね2009年の8月に地元の子ども会行事としてやったんですけど、2回目から大人で乗っ取りましてでずっと13回までかな、あ違うの、もっとやったかな、分かんない、もう忘れちゃったんですけど、すごい回数をそこでやって、まあこういう場所ですよ。山口県の防府市自体がその国学という場所がまだあるわけですね。国学というのはその国の、その、まあ言ってみるとその国府のその建物があった場所っていうのがバス停の名前になって残ってるんですけど、そういうところで、ここは1000年前からあったかもしれない5番目の道みたいなものがあったりするんですけど、そういうのを見て回ってたりしたわけなんですよね。ぶっちゃけ言いますと、今年それやらないって言ったら、みんな乗ってくれています今年の10月に上旬にひょっとしたら豊富でそういうのになるかもしれません。マイマイシンコというよりはむしろ清少納言のファンの方いらっしゃったら、清少納言子供の時ここにいたんだぜみたいな場所をちょっと歩いてみるのも良いかなと思ってたりもします。それからマイマイシンコと千年の魔法はなんか僕らが実はそういうところに行って豊富に行って歩いてる間、歩いてるような時期にはイオンシネマ豊富っていうところでちゃんとかけてくれたんですね。マイマイシンコのためにあちこちから集まってくる人がいるっていうので映画館でちゃんとその日だけはかけてくれるんですけど、今年かけてもらえるかなって言ったら松竹がいいんじゃないかなとか言ってましたので、そういうところまで実現するかもしれません。もう一個はこの映画は11月25日公開だったものですから、毎年11月21日には新宿で何周年記念上映ってやってたんですけど、今年14周年だけどしばらくコロナで途絶えてたけどどうするのって言ったらやりましょうってことになってるんで、いろんなことでその曖昧進歩のあたりからもう一回なんかその我々がやってきた仕事みたいなものをもう一回振り返って行こうかなっていうふうになっています。今年はね、すぐにこの新しい家はできませんからちょっとこれ見てねっていうことをやろうかなと思います。でそんなふうにして、やっていくわけなんですね。で多分さっき牧さんがチラチラって話した限りだと、僕は来年も新潟国際アニメーションの映画祭に行きそうです。マキさんがプロデューサーだからしょうがないっすよねみたいな感じなんだけど、
来年どれぐらいできてるでしょうかもう本当にそれをちょっとお楽しみにいただきたいなっていう気がちょっとするんですけども、ね、言っときますね、来年全部できてないですからでも本当にね、ちょっといつもにも増して本格的な感じになってきていて、ちょっと今までと違うことが出来上がってきそうな気がしています。ここまで来たら実写で映画撮った方が早そうに見えるんですけどやっぱりそこはちゃんとこの世界の片隅にの時と同じで、人物の周りだけではなくてその周辺の環境、建物とかそういうのを丸ごと何か再現するというかようにしようと思っているんですが、そうなかなか逆に実写ではそこまで作りきれないので、全部オープンセットじゃ無理だよみたいなものを作ってみようと思ってますので、ただそういう中で行われるのはその十二人絵とか神殿作りとかそういうのとは違うものですね。あるいはその和歌を読むみたいなこと。ちなみに言うと清少納言は、私は和歌を読むのが本当に苦手なので勘弁してくれっていうことを繰り返しマグロ宗信の中で書いていたりします。清少納言が仲良かった人がマグロ宗信の中で何人も登場するんですけど、みんな自分は和歌を読むのが嫌いって言ってる人ばっかりで、清少納言はどうもそういうタイプの人が好きだったみたいですね。でも中には天才的にその歌を読むのが得意な少女なんていうのも実際にその時代にいたりして、でそういう人が逆に清少納言のことを人間的にすごく何ですかね、そういう人がいるおかげで私はまだ生きてられるみたいなことを言ってる場面とかも、枕草子以外にも清少納言実は書かれていて発見できていたりもするわけなんです。ちょっといろんなところに行っていますけど、とにかくその清少納言のその一つはそのちゃんと捉え直す、だけど捉え直すんだけど、なぜ彼らは鬼とか物のけがいる世界に住んでますから、我々とは違うリアルな物語になるかもしれないなっていうところもちょっとあらかじめ言っておいた方がいいかもしれない。なんか平安時代でドキュメンタリー作りたいってとかって言われると、それ言うとなんかこの世界の片隅にも原爆のドキュメンタリーになってしまいますので、ちょっと違いますよっていうことを言ったりするかもしれない。徐々に、こういう作品を作ってるんだっていう内容がそういう皆さんの前で明らかになっていくことによって、完成までのそのまだかかるのかよみたいなのをなんとか我慢していただければという感じでおります、そんなようなところです。まだまだ、時間がかかる仕事で、本当に僕も動いている清少納言まだ一カットも見ていませんが、いずれそういうのも含めて皆さんの前でご披露できる日が来るのを楽しみにしてるっていう一言で済ましたいなって作んなきゃいけないんだもんなみたいなことでしょう。なんかご期待いただければ本当にありがたいんですけど、とにかくだから平安時代ってみんなが教科書に載って覚えてたのと違うよってことが一つです。だから皆さんが今調べて手に入るもの全部合わせても違うと思っていただいた方がいいんじゃないかな。もっと違うものがたくさんあって、それをこう描いた時に見えてくるのはやっぱりその、この世界の片隅にが80年近く前の生活とか描きながら、そこにいる鈴さんという人の人間像だったように、1000年前の人たちがどれぐらい生々しくリアルにそこに存在してくれるかっていうのを描き出せるかどうかっていうのは自分たちの今度の仕事の使命だなと思っていたりもします。70何年、80年ぐらいだったらば手が届く世界に描けるだろうけども、一挙に1000年っていうのは結構大変だなと思いつつ、清少納言が枕草子にいろんなことを自分が見たままスケッチしてくれていたことが、そういうものを飛び越えさせてくれるんじゃないのかななんて思っていたりもします。
これから、また、明日は東京で仕事しなければいけなかったりいろいろしますが、もう一日ぐらい新潟にいられればよかったのになっていう思いも正直あるんですけども、頑張って、これをものにしていきたいし、それからそれの過程では今までやってきたこと、まあ、この世界の片隅もそうですし、マイマイシンクと千年の魔法とかもそうですし、そういうものがこの新しい作品を作るための全て道しるべだったわけなので、そういうものからまた皆さんにもう一度なんか思い起こしていただけ直せるといいかなと思っています。これからだから、おそらく2025年ぐらいに公開になるだろうと思うんですけども、それまでの間にいろんなことをやっていきたいなと思っていますので、お付き合いいただければと思います。今日はそのところでした。なんか初めてご挨拶みたいなことになるんですけど、これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。